残り嫌いなものが給食に出たらポケットに突っ込んでトイレに流してたよ。本当にごめん。みんな見ない方がいいと思う。このチャンネルきっと正常な方はブラウザバックもうしてるよ絶対に。なんでまだ見てんのかな。ベッドでゴロゴロしながら見てんの危ないよ。夢に出てきちゃうよ僕。だから今すぐ閉じなさい。それでもまだ続きを見てくれるっていう方は一度病院に行こうね。どうも、一番病院に行った方がいいと思う男ピオキングです。今日はですねマリオメーカー2というものをやっていくんですよ。マリオメーカー2しかやってねえじゃねえかお前は。いつもふざけるのも大概にしろよ。で今日もトロールコースト一発マリオやっていくんですけど、最初のコースクラウディー水はチャンスオブトロールスということで、曇り時々騙しということでしょうか。まあ騙しが降ってくるっていうことはサムネに書いてる通り魚とか降ってくるんじゃないかな。ってことは上から降ってくるものにさえ気をつければこのコース簡単にクリアできるんじゃないんでしょうか。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.05%。まあ大体こういうコースって開始した瞬間上から魚が降ってくるとかそういう初見殺しが多いと思うんだよな。だから左に逃げておく、これが正解だ。大体わかってるよ魚が降ってこないってことは。そして50コイン怪しすぎる。50コインを信用していい。えマジ合ってんじゃない。え開始早々めっちゃ調子いいんだけど。快楽落ちる。じゃあ上の雲は何だろうね。隠しブロックが出て魚が出てくるみたいな。いやそういうわけじゃないのか。なるほどね。もうこのドアに入れなくなくなるっていうわけね。あそこでジャンプしたら上のブロック怪しいな。爆発して上に行けるみたいな。もう全て何もかもスプーンがなぜ曲げることができるのかお見通しだね。いやオープニングで言ってたさ、保育園で何か嫌いな食べ物が出てくるとそれをポケットに入れてトイレに流しに行く人いなかった。いや僕マジでやってたんだよ。いや、 やっちゃいけないことだって分かってる。絶対みんな真似しないでね。まあ、小さいお子さんも見てると思うんだけど、でもねそんくらい厳しかったのよ。相当怒られるんだよね何か食べ物を残すとさ。それがめちゃめちゃ怖くて、いやここはキノコ持ってこいって書いてるけど左には花っていうこと。なるほどね、そこでキノコが出てくるっていうことか。花みんな隠し事なしで行こうや。正直に言おう、このチャンネルは隠し事なんてないよ。だから見てるみんなも協力してほしいな。やってたんだろ保育園の頃そういうことをさ。まあ分かってる分かってる、みんなまで言わなくても分かってるから。やめろー。きっと今日のコメント欄はやってましたっていうコメントでめちゃめちゃ埋まってると思うよ。それかそのコメントにめっちゃいいねがついてるみたいな。どっかに入れませんね。え、どうすればいいのこれ。キノコ取るでしょ。キノコ取ってこのブロックを壊して上にもう一回上がればいいのかな。いや違う、一旦下降りてもう一回すぐ上みたいな。あーなるほどね。そしてこの雲を取らん。そうだ逃げんなって黄緑色の変なやつよ。そしてここでつららを越えてドアに入っていく。さあそろそろ中間あってもいい頃なんじゃないのかな。今のベッドは壊したらいけないみたいな、そういうことだったのかな。下は左下なんもないね。でも見てるよ、僕は信じるよこの左下を。何笑ってんだ。じゃあメットに当たったら壊れるから右に逃げておこうか。そしてこっから持てばいいじゃろ。こっからこの雲乗っておく。そしてうわかぶるのかどうなんだろうね。一旦持ってってみるよ。そしてこっから分かっちまるまる、ここで投げる。そしたらこっから右に進めるルートができるんだろ。キノコ様、いや賢い賢い、なかなか冴えてるよ。そしてここでチビになって先に進める。さあドアに入っていこうか。邪魔なくもう邪魔すんな。ああ上にチェックポイントあるね。右か左かもう考えてもしょうがない。こっから一旦左行ってすぐチェックポイントの方行くね。こっからすぐ右。僕が1回2分の1を外したぐらいでへこたれると思っているのか。ここは右普通に進ませてくれるんだろうな。うわっか出てきた、危ねえわ。もう二度と引っかからねえよお前なんかには。無機物これフラグだから。じゃあここは普通に進ませてくれるのか。魚とか来ないだろうな、大丈夫か。バレー！プルプルプルペン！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 乗りにくいな、この音楽。そしてここで中間ポイントゲット！キャー！違う違う、ちょっとリアクションが違う。それ撃たれてんだよ、やられた時のリアクションだそれは。じゃあここから10個に信用していいのか。なんか来てんだよ。まあ中間ポイント2からだし全然悲しくないかないよ。じゃあここはすぐ右に行く。この次元が鉄球を出してくる前にね。あら今度はファイヤーなんだね。
あ、さっきの違うパターンか。まあまあ全然読めてないよ僕には。こんくらい。さあ次に進みますか。そしてここは右か左か。一旦右行ってそっから登って左行ってみる。いやこれだと思うんだよな正解は。邪魔だけば。いや今の仕掛けうまいよな。左に行けと思わせといてやっぱダメみたいな。これはマジで感心するね。このハテナは叩いてみる。そしたらなんだブラパか。ここは降りたらすぐ右ダッシュ。ただしブラパを出しておこう。そしてこのクモに乗ってあの土管に入っていくことが、行くことができなすびの寿司は僕好かない。好かないってなんだ。好かないってあんまり好きじゃないっていうことを日本語に無理やり直そうとしたらあんな言葉になってしまいましたね。でもなんか意味はわかんない。いやこの上のクモたちなんだろうね。あなんか出てきた今。あキノコ。えってことはこのキノコを取ることで合ってたんじゃない。絶対どっかの土管に入れていかれる。じゃあここは一体何もしない。それで合ってるんだろう。分かってんだよそんなことは。そしてここは右に行って中間ポイントゲットっていう感じでしょ。待て、今のは引っかかってよかったんじゃない。あそこに雲を出してくるってことはあの青いとか絶対入れさせてくると思うんだよな。ほらほらやっぱ入れたでしょ。こっちどうせ気になるかな。こっちはどうせこったん。これはどうすればいいんだ。これバッファージャンプでいけっていうことかな。いや入れんくらい。え上に隠しブロック。いや何もないの。えこれこの隙間入れる。いや絶対無理と思うんだよな。あなるほどね。ジュゲームが何か落としてくれるっていうことか。さあジュゲーム落としてきて。あー逆だった。まあまあ2回当たれば終わりっていう感じだからね。早く。いや当たんないよジュゲーム。ちゃんと狙ってよ。あはだよこれは。泣くのってなんだ。あーマイゴー。地味なし耐久させやがって。じゃあここはゆっくり行こう。ゆっくり行ってあの風にも気をつけなきゃいけないな。じゃあここはすぐ右に行く。はいダメー。ちょっと真剣にやるわ。チェックポイント前なんで。ここはバネが出てくる。そしてこのバネに押されて右に行くところで合ってるでしょ。常に右押してた。さあやっと取れた。さあこっからこの雲に乗って土管かな。あ土管入れないね。じゃああのドアの場所まで行こうか。天国のドアが開いたね。だいたい中間ポイント取った喜びがゴールした時超えてんだよ。そしてここ上の天井があるじゃん。こっから右だけ押しっぱしたらさ上をなぞるように行ってしまうんだよね。え雲ってこんな特性あったの。だからここは下の天井に当たらないようにして右に行かなきゃこの扉に入れないっていうことだったんだね。いやすごいねこんな特性があったなんて。そしてここは早く行けっていう感じか。何が起きてくるんだろう。そんなの分かってんだ。で僕思ったんだよね。ここの土管があるじゃん緑の土管。これチェックポイント戻しだと思うんだよね。あそこはマジで気をつけた方がいいね。さあここで一旦この砲台をかわしておく。そして左の土管のところもすげえ怪しいんだよな。あそこに何か落ちてくるんじゃない。ほらほらそんなの分かってんだよ魚よ。僕は魚よけマスターだよ。そしてここは上に行く。そしてえ合ってるこれ。燃えろ。このコースでゴール前に絶対魚が出てくると思うんだよな。うわまたあんの。いや今よく引っかからなかったね。そしてここでハテナブロックを叩く。魚かゴール前にも大量に仕掛けてくるんだろ。魚のコースだもんね。ブブー言われました。じゃあここで一旦下に行く。ブブーがブブーだよきっと。どっちだ。じっくりの方は怪しいな。こっちで合ってる。うわあれ叩いてしまうじゃねえか。え頼む当たって。当たらないかなこの魚に。いや当たってんじゃん。頭当たってんじゃんかそれ。もうちょっともうちょっと行けって言われたってそこの近くの枠は叩きたくないんだって。どうなる叩いたら。もういいやあいつ。下から行けることを祈っておこう。こっから右下に行ければ。頼む。ここのピー風船は取っていい。そんでこのハテナから出てくる魚に当たってあの雲に乗っていく。そしてこの右側に当たればいいんだよ。いや冴えてる冴えてる。最近が発動だね。そしてこのつららを抜けてどうすればいいんだろう。一旦右に行こうか。あそこ足場じゃないのか。じゃあこの草の上に乗っていけってことだね。そんでこれは音符叩いていいのかな。音符を叩いてこの雲の上に乗っていく。いやーってなってる。ここは何の罠っぽい要素もなかったね。そして WT ってなんだろうね。ウェイトとかそんなことなんかな。いやウェイトは絶対ダメでしょ。だからこの雲に乗ってなんかまずいね。これ下行ってだってもうゴールだか。いやちょっとずつ押せてんな。ちょっとずつ押せてるけどいや無理か。じゃあ上に行ってみようか。これがマリークリスマスだね。つまんねんだよ。
なんだマリークリスマスってうまいこと言ったと思ってんのか。まあまあでもこれでクリアできそうだね。みんなここはウェイトって書いてるから何も待たないですぐ下に行く。それでいけるんじゃないかな。やったどうもありがとうございました。はい、それじゃあスルコスト一発マリオ世界一強いクリボー2ということで、説明文にね世界一強いクリボー第2形態って書いてるんだけど、これ第1形態見てきたのよ。そしたらね第2形態の方がクリア率低かったからこっちを選んだ僕を褒めてほしい。もう黙るいつも褒めてほしい褒めてほしいって褒められたから何なんだ。ということでこのコースやっていきますか。クリア率は 0.96%。 まあこれまでね世界一強いクリボー系めっちゃやってきてるんだけど、今回のはシンプルに難しそうだよね。ハンマーブロスが何体だったっけ。 1,2,3,4,5,6 体も守ってるんでしょ。これクリボーが強いっていうよりクリボーの周りの兵士たちが強いみたいなことだよね。いやこれ隙がないで、あしかも時間が10秒しかないのか。こういう時って大体開幕速攻右ダッシュすれば倒せるんですよ。このトンカチ野郎が。いや今ので分かった。開幕右ダッシュからの真ん中のブロスを倒す。真ん中倒せないの。真ん中倒す。いやなんか倒せそうな気がしない。ちょっと粘ってみるわ。真ん中は早めに倒す。そして左に逃げる。あで真ん中クリボーからのゴール。いやこれもゴールできるんじゃない。さあ希望が見えてきたね。なるべく真ん中のブロスを早めに倒すからな。ターン、そしてターンからだ。頭パッカーン。この行き方無理なんかな。なんか行けそうで行けないんだよな。いやなんか行けそう、なんか行けそう。やっちまった。いや今ので大体コツ掴んだかもしんない。真ん中のハンマーブロスをなるべく早く倒せば倒すほど2回目のデブロスのハンマーに当たらないっていうか、これマジでよく見よう。ここコロカラー。ちょっと集中するわ。マジでむずすぎるこのコース。集中すればこのくらいの難易度余裕なんだ。今に見てろ。やったあーめちゃめちゃきちかったこれ。やったらわかる、これ本当に難しいから。もう二度とやりたくないようなコースですね。どうもご視聴ありがとうございます。ちょっと待った、このブロスたちを全員倒してこそ本物の一発マリオ名人と言えるんじゃないのか。なんで今からこのブロスたち全員倒してクリアしていきたいと思います。全員となったらまた話は変わってくるよ攻略法が。真ん中左からの、いや左今行けそうだったね。だから最初真ん中踏むのは間違ってない。そっから左に行ってみるか。そして一番右だね。真ん中左右で行けそうじゃない。ていうか僕は何をやってるんだ今。何の時間これもうやめてもよくないかな。全員倒すはマジでむずい。ちょっとやり方変えよう。一番左から順々に倒していくとか、そんなんがいいんじゃない。だからここ無理だね。やっぱ真ん中がいいと思うんだよな。真ん中からの左無理かな。左左、あ行った、行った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 、これ行ったんじゃない。オッケー、そしてクリボーを倒してゴール。頼む、ありがとう。やったー。チャンネル登録高評価お願いします。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。